皆さん、ズグツナイトです。今日のはちょっとレビューがあるので、こっちのマガジンパウチ、これはいろいろマガジンパウチはいろいろなタイプが確かにあるとか、いろいろは強いの方があると弱いのことがあるので、それどっちのが必要決めるはちょっと難しいから、まあ解体の時は普通のマガジンパウチが使ったので、それはあまり好きじゃなかった。だいたいこのタイプは柔らかいのタイプとか、とタクティカルテーラー、ユニバーサルマガジンパウチ。ユニバーサルはいろいろなマガジン使っても OK。これ今 M4 マガジンが入ってると。でも HK417 でも DMR のタイプは2個がちゃんと入れる。と M4 のタイプはこっちでも今2つが入ってるけど、これプラス1できる。つまり欲しいなら3、6、9個をできる。6個じゃなくて、取るはもうちょっと難しいになるけど、もっともっとダマーとマガジンが必要ならそのことをできます。じゃあこれはなんで好きの方が、ユニバーサルパッチと AK のマガジンパッチはだいたい似てるけど、だいたい違うのはこっちはバックル、中にはサイズが同じとか、こっちにもアジャストのエラスティックバンドがあるとか、とクリップは絶対開けないのできるさ。それ大変なことやってると、あまりマガジン使えないの方なれば絶対マガジンが開けないと、ちゃんとどこでも行くと何でもかんでもするとまだマガジンがあります。これはもうちょっと使いやすいけど、バックルなしと、もしかしてこれは何か捕まったらマガジンがなくなる。でもそのことでも難しい。これはとニオプリンのやつからちょっとハイフリクション、それでもし開けてると、おマジックテープ開けてる、でも動くとそのフリクションからあまり動けない、逃げられないのマガジンになります。と一つ取ると戻る、次残りの一つのマガジンが逃げられないになります。優勝も茶色は確かにちょっとけど、茶色はやっぱり少なくになったから、今この緑のがあるので、もう一つはごちもしたので、後ではこれが必要ないになるので大丈夫です。海兵隊のマガジンパウチはこっちのカットがない。カットは何のため、こっちにも指に取れるのためにこっちのマテリアルはなし。それでマガジンは簡単にこれをするので、他のマガジンパウチはここまででもあるからちょっと取りづらいから、こっちのなんとか指入れるのやつがないと取りづらいと。それはだいたい海兵隊のスタイルだったので、それで自分の海兵隊の時でも自分のマガジンパウチを買わないとちょっと大変ですね。まあその以外にはあまり情報がない。後ろのはこのタクティカルテーラーのカスタムのバンドので、こっちに取るとそれから取れます。ちょっとづらいけど、ちょっとだけ使いづらいけど、絶対入れると開けられない。それでなんとかネジのインパクトが入れてないと取られないみたいです。なのでこれはちゃんと3つに入れるから、こっちでも3つにも入れます。その以外は、こっちのアジャスターはもうちょっとタイトにできると、マガジンが開けるの時にも落ちないと。じゃあマガジン取るの方は、まあ、オープンパウチじゃなくて、もうちょっと使いやすいから、そのままで、こっちはちょっと残りスペースがあるから、一つはタブに取って、それからマガジンを取るは OK。もっと速いのスピードは、とみんなは HSGI タコが確かにタコ数が好きけど、これでもちょっと速いにできる。そんなにトンじゃなくて、ちょっとだけトレーニングから必要なら、こっちから開けて曲げて、これを掴まんでそれから取ります。ちょっとだけ練習すればダンダダダダン失敗ダダダダン、あそうだね、まあちょっと難しいだね。それからダダダダンマガジン
ポコンできる。まあ、確かにまだまだですね。じゃん。が、ちゃんと、ちゃんと。まあ、だいたいできるだね。ちょっとだけ違いずつ、じゃ、手袋が使ったら、もうちょっと開けるやすいけど、そのままで手袋なしと、ただ手はちょっと難しいだね。でも、使いやすいと、マガジンが落ちないと、安全から一番好きになりました。いろいろタイプは確かにいいとか、でも、使いやすいと使いづらいと、マガジンがもし落ちると、落ちないと、いろいろなタイプがあるので、自分の好きの方がやっぱり一番いいけど、僕ならおすすめのはこちらですね。強いと使いやすい、マガジン守ると、必要な時も取りやすい。よし、じゃあリビューはそのままでですね、今は、このタイプいろいろがあるけど、あまり使えないので、あまりハイスピードのマガジンが必要ないなら、これが悪くない。もうちょっと安いとか、使いやすいとか、まあ、校内使いやすいじゃなくて、のバックルで安いとバイマガジンが入れると悪くないですね。それか、これ一つ、もしこれ一つをできれば、残りはこれを一つすれば、このマガジンが使うと、ちょっと暇の時なら、これをポチョン開けて、これも開けて、それからマガジン移動をできるから、これをまだ続けると、これはなくなると、そのままで入れると問題なし。だいたいオプションですね。じゃあ、今日のレビューはそのままです。じゃあ、皆さんお疲れ様です。次のサバゲー楽しみですね。お疲れー。ボン。